に発車いたします。発車まで2分少々お待ちください。この電車は4両編成です。次の越越駅ではホームが短いため、一番前の車両はドアが開きません。一番前の車両にご乗車で越越駅でお降りのお客様は一つ後ろの車両からお降りください。お待たせいたしました。天倉駅発車いたします。閉まるドアにご注意ください。まもなく越越駅越越一番前の車両はドアが開きません。後ろより3両左側のドアから足元に気をつけてお降りください。